はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ヤスでございます。ハッケースウェイトウェブ生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、ハッケースウェイトになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ微熱骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、先週のね、歯医者の通院直前の動画でですね、眼科の話をねちらっとしたんですけどもね、その時に出てきた視床角膜炎というキーワードがね出てきたんですけども、皆さん覚えてらっしゃいますでしょうかね。実はあれはねもう忘れもしない、2年前のね10月の半ば頃ですね、まさにこの時期にね事件がね起こりました。無事にね、その骨髄移植が終わって、確かあの時で35日ぐらい経過して、で無菌室の個人部屋から大部屋に、引っ越しして、しばらく経った頃やったんですよ。窓からね外を見ればですね、公園の木の葉っぱがね、少し赤くなってきてる時期でしてね、で個人部屋に入った時はね真夏やったんですけども、その緑がね青々としてね、すごい綺麗な景色だったんですけどもね、骨髄移植のね前処置とか、移植後の、副作用とかでねこう悩まされているうちにですね、季節が変わってね秋になっていました。僕はね、その毎年ね、春と秋になるとですね、花粉症がね、発動してね、鼻水よりもね、こう目がね、スパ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 ーしてね、すごい大変やったんです。なのでね、その季節が秋になったこともあったんで、その大部屋に引っ越ししたことも重なって、ああ、秋の花粉がやってきたなーって思ったんですよ。当時のね、担当の先生にね、目が花粉で痛いから目薬をくださいってね、言ってね、眼科を受診せずに、すぐにね、その日のうちにね、先生が、ね、目薬をね、出してくれたんです。でもしかしですね、ある日の夜にですね、その夜ご飯を食べ終わった後に、その目薬をさしてね、目の違和感が、なんか知らんけどね、その時収まらずにですね、だんだん痛くなってきたんですよ。もう激痛でね、すごい痛くなってきてね、もうしまいにはね、目が開けられなくなってしまったんです。もうね、ものすごい痛さのあまりにですね、ビビってしまって、もう目も開けられないまま、そのナースコールをこうね、手探りで探し当ててですよ。ほんですぐに来てくれたんですけども、その看護師さんのね顔もわからないまま、もう僕も弱々しい声でね、もう目が痛くて開けれませんってこうやっとの思いでね、こう一言伝えたらですね、その看護師さんもね、もうこれはあかんと思ってくれたんでしょうね。もうすぐにね、僕をこの車椅子に乗せてくれって、医療用携帯電話でね、いつもこうぶら下げてるじゃないですか、これポケットに入れてるかな分かんないですけど、その赤いストラップにつながった PHS で、もうね、その地位の当日の夜勤のね、先生に連絡してくれて、すぐにその眼科の夜勤の先生のもとにこう連れて行ってくれたんですよ。で僕もね、こうね、痛む目をこうやって抑えながらですね、もう眼科の診察室に入れてもらって、で先生にね、その目をね見せなあきませんのですけどもね、もう開けるのが痛いんですよ。もう目が開けれないんですよね。もうつぶってても痛いし、開けても痛いし、もう何してても痛いんですわ、ほんまに。それでも先生がね、こう優しくこじ開けてくれて、こじ開ける行動は優しくないかもしれませんけども、何とかして開けてくれたんですよ。で、それでね、顎を乗せるこの機械あるでしょ。あれに座らされて、こうね、目を見てもらったらですね、この角膜の傷がひどくてね、それをその角膜自ら修復しようとするね、防衛反応で糸状の繊維状のですね、細胞が過剰にね再生しすぎて、それが僕のまぶたの内側をね刺激して激痛が走るというね、その糸状の角膜炎と書いて視床角膜炎とね診断されました。その後はですね、麻酔の目薬をさしてもらって、で痛みが収まったらピンセットでね、こう過剰に出てきてしまってるその糸状の細胞をね取り除いてもらってるんですよ、こうやってね。その時のね、目が見えてないわけじゃないから見えるんですよ、このピンセットがこう近づいてくるのがね。怖いですよ、あれはほんまに。で、取り除いてもらって一瞬は収まったんですけども、その一件からですね、その眼科に通う羽目になってしまったんですわ。
まあ、そこからね何回かはこう麻酔でねピンセットという組み合わせでねその角膜のお掃除をしてもらううちにですね、まあ、糸状の細胞はね収まってきたんですけども、まあ、今でも傷は消えることなく、まあ、むしろこの時期にねまたね増えてきているので、まあ、あの2年前のようなね思いをしたくないのでね、まあ、ひどくなりかける前にですね、まあ、少しでも違和感を覚えたらね、まあ、予約前でもねすぐにね受診しようと思っております。とまあねそんな壮絶なね思いをしたんですけどね、まあ、それがですね良かったと思っております。あの骨髄移植をしてね GVHD をねあの抑えるためにですねなんていうんですか免疫抑制剤か免疫抑制剤をね飲んでいるとですね汚名に関してはですね、まあ、ステロイド白内障とかステロイド緑内障というね病気になったりするんで、まあ、それの恐怖もあるんですよ。まあまだなってないんでていうかまあなるつもりもないんですけども、そんなステロイド白内障というのはですね普通の白内障と症状は同じでですね糖尿病の人にもね白内障っていうのが、ね、出やすいんですけども、あのね目にねその水晶体というのがありましてですね、水晶体っていうのはこういう形なんですけども、その後ろ側こっちが前としたらこっち後ろ側の、袋状になっているところがね濁ってしまうのが特徴なんです。だから前から見たらすごいね濁って見えるんですよ。まあ、その他にもですね、その目の炎症性のね、病気などが原因でなるね、その併発性白内障というのがあります。ただね、僕の場合は、その発症の原因がステロイド剤とか、免疫抑制剤の長期にわたる使用なだけなんですよ。まあ僕の場合はね、まだなってないですけども、その白内障の症状というのはですね、カメラで例えますとですね、レンズ、カメラのレンズがありますよね。まあ先ほども言いましたけども、ここが水晶体というものなんですよ。目にある水晶体がレンズの代わりになっているものなんです。そこの水晶体が濁ってくる病気を白内障と言います。でこの水晶体がこの袋状になっているんですよね。このほんまにこうペタッてやけどこうちょっと袋状になって膨らんでいる袋状になっているんですよ。でその中にこの液体が入ってます。で年齢とともにですねその液体がだんだんこう硬くなってきてカチカチになってきてですね、あの中心部に核がね形成されてしまいます。でその後ね年齢とともにこの核もねもっと硬くなってきてね濁っていきますけどもね、でそうなった目っていうのはですねその霞み目でねその視力がだんだん低下してきます。でまたね眩しいとかね明るいところで見にくいとかね、あのお昼に見えなくなる網膜の網膜って書いて中網っていうんですけども、その中網などの症状が出る時もあります。でそんなんもあってですね、その僕も退院してからねやたらとその外が眩しかったり視力の低下してるのもあって眼鏡が合わなくなってね、その眼鏡を作り直しましたし、でねこの眼鏡に関してはですねレンズをね入れ替えてもらいました。このフレームがすごい気に入ってるんで、この中身だけ変えて作ってもらいました。治療はですねその白内障に対する点眼薬とか目薬とかね、その内服治療ねお薬を飲む治療法もありますけどもね、もうそういったのは進行ある程度ね遅らせる程度で視力を回復させることはねないんですよ。まあねその進行してしまった白内障っていうのはね手術しかねする方法がないんですよね。めっちゃ怖いですよね。そしてね、ステロイド緑内障っていうのがあるんですけども、このステロイド緑内障っていうのはですね、まあ、これもまあ普通の緑内障と同じで、視神経って目の神経がね、この眼圧によってね、弱くなってきて、そして視野が狭くなってきて、進行するとね、視力も低下していく病気なんです。緑内障っていうのは。まあね、緑内障も怖い病気なんですけどもね、まあ、適切なね、治療を行うとですね、多くの場合はですね、目の機能がね、維持されるようになってきました。またね、その40歳以上の方のね、20人に1人は緑内障であることがね、分かっております。そして緑内障の頻度はですね、その年齢とともにね、高くなります。その視神経というのはですね、物を見る神経で、直接ね、大脳につながっております。ですからね、まあ一度弱くなるとね回復がねしないそうなんです。あ、ほんでねその眼圧っていうのは目の硬さのことです。でこの眼圧によって目の形が、ね、維持されているので、この眼圧が一定に保たれなくなって視力が低下する病気なんですよ。治療はですね白内障と一緒なんですけども、目薬点眼薬でやるんですけども、それでもどうしてもその眼圧がね正常にね戻らない場合っていうのは手術を行います。まあ、でも怖い話なんですけどもね、その治療が遅れますとですね 2,3 日でねその目が見えなくなってしまう場合がねあるらしいんですよ。めっちゃ怖いですよね。まあねその眼科に通ってるので、まあ異変があれば必ず先生からこう通告があるはずなので、まあまだないってことはその白内障にも緑内障にもなってないのだと僕は思っております。まあね、目に問題があったらね、まあ、僕の美容師としての仕事はねもちろんですけどね、この日常生活がねとても危険なのでね、まあ、何としてもねそれは回避します。
とまあね、最後はねちょっと怖い話になってしまいましたけども、まあ、いつも怖い話ばっかりしてますけど、あの未然に防げることはね防いでおかないといけないので、あのしっかりね治療をねしていきます、まあ、そんな感じで今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。